ちにあんまやんないからね。よし、来い。レバシ来い、レバシ来い、レバシ来い。おい、レバシ来い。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 俺なんだけど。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 これ本物霊媒してください、霊媒してください。生きてねえから。生きてるやつ来ちゃって。正論言われた、あいつ本物だ。どうぞ。あ、どうでしょう。お前見えるこれ。え、なんで？あー。どういうことやってるんだけど。ちょっと俺見に行ってくる、見に行ってくる、見に行ってくる。一人で見に行ってきます。当店もらってんね。そうなのよ。あ、夜が明ける。死がいるのか。みたいだね。はい。はい。やるないどうぞ。来た。出た。お出たね。鎮座。ついに来た。目が座ってやがる。一応一日目は、龍炎が人間でした。はい。はい。一個確認なんだけど、占った時って、一日に二度は使えませんってのが先に出る。出るよ。出る。看板押した時。あ、出る出る出る。あ、じゃあいいや。それずるいわ、お前。それをお前さ。なんかね、それいやだって俺しかやんだやろ。いやそうだけどなんかそうちょっとね、わかるだろお前それはもうなんとなく聞かんでると。初めてなし。もうずるいぞそのバカのふりをする感じを。俺は真面目に今聞いたわ。ふりじゃなくてバカ。やめたね。そうです。まあとりあえずなんかまあとりあえずね、教授可能性はあるがまあ、まあ人狼ではない。大丈夫でしょ。大丈夫でしょ。あの感じ。あの感じ。いや、お前がだよ、お前が。あ、俺が、うん、お前こそなんだ。お前、霊媒じゃねえのってか。俺、霊媒なんだよね。本当に霊媒なの。本当に霊媒来ちゃったんだよね。じゃあ、特技見せてあげるわ。あ、お前、騎士か。あー、やっぱいるんだ。おいー。まあ、もちろんね。いますよ。隠しちゃいけない。初日ゴリラに来てたの、俺も見たんだよね。ご職業は？ご職業？はい。一人人狼どうしようかな、これ。マジか。どうしようかな、それ。どうしてくれ。助けてくれ。もう、シャバい試合にしないために、これを。それなら、ちょっと情報を言った、もう流してやるよ。もう俺が知ってる情報、今、はい、知ってる情報だけ。はい、騎士はいるよ。うん。それ以外知らないもん。なるほど。お前じゃないの俺市民だもん。ああ、そういうことか。だからここに来たんだもん。いや、市民のスイッチあれ押したんじゃねえのじゃあ。押してきたよ。何人か知ってんじゃないのじゃあ。いや、そこまでだ。はい、そうか、そうか。そうか、まあまあ、そうだな。さすがに貪欲だわ、それ。さすがにそれ以上、もうお前が、お前が無法に俺心配になるから、それ以上したら、そう。もうこの時点でおかしいもんね。これで負けたら俺のせいになるから。もうじゃあな、じゃあな、頑張れお前。そうか、強人誰だろう、マジで。いやー、俺からはね、何も言えない。そうっすか。まあ、ゴリラの。役職ないの？俺、役職、ないんですね。ウシロンが近づいてきたな。俺、わからんな。何こいつ。ちなみに、ポチッとはした？ポチッと僕押したぜなんですよ、ちなみに。あ、後野さんこんばんは。何ですか、君は。え、俺、市民です。ほう。ほんま？ほんま？ほんま。もしこの中に、俺以外に市民いたら、チャットしてほしいわ。ああ。なるほど、それよく募ってるわけだね。それ、その中に偽いたら、偽引くで。いや、そもそも俺一人か二人が言ってないからね。まあ。ああ、なるほど。そういうのもあるのか。あぶり出しとして。それは言わないってことね。そうそうそう。もしお前が一人だったら、ここで、ウェイって出てきたやつは偽だもんな。まあね。なるほど。敵陣営ってわかるわけだ。まあ、占いの気が聞こうや。おい、ちょっと待ってや。おい、ちょっと待ってや。え、これ、普通にご飯爆じゃない？あ、いいの開けないんだけど。ちょっと、夜が開けないんで、あ、開けた。え、なんかめっちゃ撃ってんじゃん。なにこれ。あ、これ俺。え、なに？あ、なに？お前の？これは俺が撃った。何？何？なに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 今の？発作？ミス、ミス。どっち？なんだ。え、でも4人。お前の発動？じゃあ4人ぐらい見えたよね、今。4人見えた。ちょっと確定的な証拠を得られなかったわけだけど。うん。とりあえず占い聞かせてくれや。まあ、そうやな。ポンチョが、人間だった。人間ね。ありがとうございます。
もう誰が誤爆ったんだ。なんだ今の。いや、4人見えたってことは、でもそういうことじゃない。自分以外4人見えたからさ、今。なんか光ってないやついた？俺あんまり見えなかった、遠かったから。いや、俺もわかんない。光ってるのが4人いるのは俺は見えたのよ、だからさ。そうだよね。俺も後ろは見えた。光ってんのが。ね、俺の見えたのは知らない。俺後ろ光ってるの見えたと思うんだよ、多分。うん。いや、でもいっぱい光ってたな、見たよ、俺を。ねえ、そうだよね。これ、なんだこれ？なんだこれ？なんで事故の瞬間見てないの誰も。そんなことあんの？絶対誤爆だったろ。絶対いるぞ、一人。その、やっちまったやつは。発動させたやつは絶対いるんだよ、間違いなく。自然発生するわけねえんだから、あれが。うん、まあね。そりゃそうだよ。ジノ？ジノだよな。SSSS。とりあえずもうここにいる。うん。ゴリラしかね、白がいねえんだよな、いや、まあそうなんだ。あ、でも俺一人だからね、一応占いは。うん、お前でも次、あれそういえばさっき、誰占ったっけ、さっきはポンチョ、ポンチョ。うん。で、初日が何だったっけ、初日は、龍炎が人間だったかな。はいはい、そうか。そこは違うんですね。いや、本当に後ろに、キツネ？キツネじゃねえ。キツネじゃないな。でも、わかんなくね？夏と人狼、あ、夏から後ろに通る市民って来てんの、うん、いや、わかんない。あ、まあわかんないよね、それは。別に、うん、ポンチョかもしんなくね。確かにね。うん、ポンチョ、ポンチョ霊媒つってたしのは違うかもしれない。あ、だからポンチョがまだ。え、でもそれだとさ、俺人狼一人になっちゃうじゃん。そうなんよ。狂人がいる説だよな、どっかに。ああ、そっか。狂人か。狂人、人狼、その他って感じか、今回じゃん。じゃあね。まあ、かなり厳しいパターンやけど。こっから勝てたらすごいですけどね。まあ、強化は誤爆しちゃってるしね。そう、一回気にしてるからな。まあ、ポンチョか。ポンチョかな。ポンチョが狂人ってことかな。まあ、一応次後ろになって人間って出たらもういいかな。もう残った二人殺せばいいかな。約2名ほどおりませんけど。全員いるんじゃない？ありがとうございます。あ、次は一人いねえか。みんないんじゃん。あ、全員いるわ。いいね、いいね。とりあえず振らない結果。いいのか、これは。シロンが、人間だったよ。え、ゴリラ今まで誰ですね。ゴリラ誰占ったっけ、ちょっと待って。ポンチョ、龍炎、うん、お前。で、全人。ゴリラマジでお前、そう、なんか隠してるとかじゃなくて。そう、あ、まあまあまあ。本当はなんか、初日になんか、ヨーコとか引いたけど、なんか。ヨーコやったら死んだりとか。いや、初日だったらさ、初日だったらその、ね、絶対それは2日目でやるって。さすがに怖いよ。さすがに2日目残す理由がないって。人狼引いてるとかもなく、これ。本当に3人人間、3枚抜きだったってこと？人間が。まあ、ありえなくはないけど。お前は何だ？騎士でしょ？俺渡したもんだって。誰に？後ろ？今、ゴリラに渡してる。あの、初日に渡してたんだわ、あいつ。そうっすね。それで一応騎士いるアピールをしてたんですよ。え、じゃあポンチョローラーかけて。あ、ポンチョ殺していいな、じゃん。バイやったらもう終わりじゃない。あ、じゃあ、あのみんな、ちょっと話聞こうぜ。あ、いいよ、いいよ。みんなでこう囲もう。よう、ポンチョ。よう、ポンチョ。俺、個人的にはすっげー、夏かバイザーやりたいんだよね、もうね。え？夏かバイザーへ、どっちかキツネいると思ってんだよね。あ、そうなんや。ああ。へえ。なるほどね。そうなんや。ちょ、ポンチョ、あのさ、なんか、ポンチョさ、糸くずついてるから、ちょっと遊ばね。ちょっと止まろう。うん。なんでこれね。なんでね。それどういう状況今？何これ？なんで？あ、そっち？あ、そういうこと？あ、終わりこれ。終わんなかったよ。どうしよう、これもう。来ちゃったよ。あれ、どこ行った？あいつ。なんだよ。俺は全員占えばいいのかよ、これは。どうしたよ。全員占ってもらって。え、どういうこと？ポンチョやったってことはない？そういうことなの？ポンチョは殺したよ。ポンチョ殺した。ん？どういうこと？なんで？え？じゃあ、バイザーはポンチョが狂人っていうことは知らないの？は？
いや、また聞いてないよ。嘘。だから、キツネがいるって、この中に。だから、知らんぞ、俺はもう。いや、それはない、それはないよ、バイゼン。それありえないよね。それありえないよ、ね。え、あれ、俺、ゴリラに言って、ナス占ってもらったもん。ああ、じゃあねえのか。あ、うん、今日後ろも人間でした。はい、ああ、もうじゃあもう。ちょっとだとしたら、ポンチョの強靭アピールが足りなすぎたな。最初はもうダメだね。もう俺一撃決断したと気をつけろ。そう、一体呼んでちょっと。あ、一体5、今一体5になりました。そうだねーなー、もう。でも、わ、今日、いや、今日からからね、今日からからね。ちょっとみんな、差が変わる。全然あり得るから。危ない。バックしてんだよ。一回、ああ、やっぱ倍か。一発誤爆してるよな。一発誤爆してるとよ、そう。一回どっかに隠そうと思ったんだけど、隠す場所見当たらなくて、急いでその、樽の中ぶち込もうとして投げたんですよ。あ、よー。来た。投げるのがベッドな、これって。いや、もう、夏が近づきすぎて、あれするままもうなってるな。おい。あ、やられたな。お。あ、ちょっと危ない。俺死ぬかも。え、マジで。どこだ？暗いの長いな。生きてる？生きてる。いるね。あぶねえ。どこ？どこだ？騎士のところの下の通路のとこ。下の通路？そっか、そっか。狼人と人狼で連絡を取り合わなかったのが。うわ、クソ当たんねえ、クソ。あ、割れないと無理じゃね？お互いにうまく割ってくれないと。うわ、ちょっと変に拾ってくると思う。頑張るでいいじゃねえか。あ、クソ、マジか。お前負けだ。ねえよ。あ、負けんのかよ。危ねえ。おい、ちょっと待てよ。これどうします？時間がもう。あ、そうか、時間が間に合わないか。そうか。じゃあ、後ろに逃げろよ。うまく。俺も逃げるけど。ほっ。負けんなよ、つうか。ほっ。よいしょ。えいや。えいや。ここ。ダメか。あれ？え？何これ？いや、これはおかしい。これは無理だね。これは、ちょっと悪いな。これは悪いことしたな。なんか変な感じしたな。おい。いや、入ります。あ、多分バイゼルは。これやばいよ、これ。これはやばい。これは多分お前。これかわいそうだ。どうか。多分これはあれだ。バイゼル、あれだな。俺が殺された理由だったわ。いや、多分これは俺の敵陣だわ。これはあかんわな。これは本庁無理だわ。確かに。これは信じてもらえない。そうか。絶対無理だ。だってこれは無理だ、それ。これ殺人だ、俺。だって騎士がトーテム出したらお前は無理だ、確かに。立場ないわ。